さあ始まりましたマリオカート8デラックス。実況を私を待つ、解説にはマリオカート世界チャンピオン有勝義さんをお招きしております。世界チャンプが見守る中、冥界の王キングテレサ選手はどんな走りを見せるのか、今スタートです。剛さん、本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。剛さんは先日アイテム不使用の縛りを設けながらもレートが18万3900を超えたとお伺いいたしました。まさに最強マリオカート界の神のような存在である剛さんは本レースのどのあたりに注目しているのでしょうか。そうですね、キングテレサ選手は勝利への執念、周囲への怨念を前への推進力へと変え、貪欲に1位を狙っていってほしいです。いかに周りの選手を呪い殺すことができるか、そのあたりに注目していきたいと思っています。まさに呪いの王、冥界からの刺客、その圧倒的な磁力でコースが反転しているようにも見えます。周囲からの攻撃は呪いへと変わるだけ、被弾は足かせにすらならない。さあひざまずけ、ここは霊道、聖者は並ぶことすら許されぬ冥界への扉。ああ、今少しショートカットにミスが見えましたね。うまく呪力を発揮できていないのでしょうか。なるほど、確かにここは命ある者たちの世界、死は身近ではありません。そんな生きる者たちからのエネルギーに押され気味なのでしょうか。しかし相手は死を司る王、触れる者皆命奪われる。ここが聖者の世界ならば死の匂いで埋め尽くすだけ、それがキングテレサ、それが冥界の王。少し被弾が目立ちましたね。ただキングテレサ選手の目にはまだ1位が見えていますよ。王は常に頂点に立つ者、民はただ神戸を垂れよ、威風は崇拝の始まり、さあひれ伏せ踊れ魂、冥道せよ、ここはもはや王城だ。さあラストスパートですよ。ここからキングテレサ選手どのように攻めていくんでしょうか。さあここで自らの防御を捨てた、赤い甲羅は自身を守るためにあるんじゃない、命を刈り取るためにあるものだ。テレサ選手堂々2位でゴールです。惜しくも優勝は逃しましたが、まさに王と呼ぶにふさわしい走りでした。次回のレースも期待できそうですね。そうですね、今回のレースはお仏壇の長谷川、任天堂の提供でお送りいたしました。剛さん、本日はありがとうございました。ありがとうございました。